ただいまから北連杯第8回朝日岳賞の表彰式を行います。まずは表彰式に先立ちまして勝利ジョッキーインタビューを行います。優勝騎手桑村正明騎手です。おめでとうございます。ありがとうございます。今日はルールソワールとの初コンビで臨んだレースでしたが、今日はどんな作戦を考えていたんでしょうか。直前の追い切りのしてもらった時からすごいいい状態だったので、馬の力を信じてスムーズな競馬でというふうな感じで臨みました。逃げた馬を早めに捕まえに行く強気の競馬になりましたが、作戦通りですか。そうですね、結構 3,4 コーナーもたついているところが前走とか見てたので、そこら辺ちょっとスムーズに動かしたかったので、ね、早めに動いてみました。さあルールソバール10歳でこの強さを保っています。どうでしょう、10歳という年齢感じるところは乗っていてありましたでしょうか。全然乗ってて若々しい馬なんで、これからも頑張ってくれそうです、はい、さあこのルールソバール同栄記念にあと一歩というところまで来てるんですが、どうでしょう、可能性いかがですか。そうですね、馬の状態もすごいいい状態なので、このまま引き続きいい状態でレースに臨めればいい結果がついてくるんじゃないかなと思います。さあ今日朝日岳賞を制した、わけですが、それではファンの皆さんに向けてメッセージお願いします。そうですね、これからもまだまだ頑張ってくれる馬だと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。桑村正明騎手でした。大きな賞お願いします。